福井国体のデモンストレーションスポーツキッズトライアスロンの大会がこのほど開かれました。若狭和田の特設会場で開かれたキッズトライアスロンには、若狭地域をはじめ県の内外の小学校3年生から6年生までの児童およそ50人が出場しました。開会式では野瀬町長の挨拶の後、盛京小学校6年の山本七海さんが全力でプレーすることを誓いますと力強く選手宣誓を行いました。この後、和田小学校に設けられた特設会場でレースが行われました。キッズトライアスロンはスイム、バイク、ランの3種目を連続して1人で行う競技で、国体の正式競技 51.5 キロのトライアスロンより短い距離で行われます。大会では小学校3、4年生の部門がスイム25メートル、バイク1キロ、ランニング500メートル、また小学校5、6年生の部門がスイム50メートル、バイク2キロ、ランニング1キロで順位を競いました。このキッズトライアスロン大会は来月7日に高浜町で開催される福井国体トライアスロン競技を前に、子どもたちにもトライアスロンに親しんでもらおうとデモンストレーションスポーツとして高浜町実行委員会が開きました。皆さん素質があると言いますか、トライアスロン競技はこれから高浜町も根付かしていきたいと思ってるんですけど、将来の、アスリートが生まれる、またこの地に来ていただけるような、そんな感触も手応えも感じられた非常にいい大会だったと思います。この高浜町という環境の中での、非常に適したトライアスロンというのはスポーツかと思いますので、地元に対する愛着であったり、他所からの子どもたちもいましたので、高浜町を知っていただく、そういう機会にもなったかと思いますので、スポーツを通した、いろんな交流がこれを契機に図れればなというふうに思います。選手たちは沿道の声援を受けながらレースに臨んでいました。自転車と走るのがきつかったです。泳ぐところが楽しかったです。最後のランのところで本当の力出せてよかったです。こんなに選手は辛いんだなと思ったし、楽しさもあることが分かりました。やっぱ 500m のターンの時が一番辛かったです。泳ぎ、走り、自転車、全部やるから大変だと思います。初めてのトライアスロンだったんですけど、結果が2位でとても嬉しいです。自転車の時にちょっと足がきつくなったんですけど、最後ランで飛ばせてよかったです。大会の結果はご覧の通りです。